とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日も、妖怪学園 Y、YY 学園生活やっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日はね、ぬらり師匠の特訓だね。修行をしていきたいと思います。どんなやつだろう。早速始めるぞ。ここの Y サークルでは、見極めの妙の修行を行う。見極め。回避するってこと？どうなんだろう。いきます。力の強い敵との戦いを学んでもらう。はいはい。一撃のダメージが命取りになりかねん。あ、やっぱり避ける修行か。マタロウには参加してもらいたい。はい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 。あ、オッケーオッケーオッケー。じゃあマタロウを入れて入りましょう。あ、ミッションスタート。おい、避ける。まあ、ほんとだ。違うか、こっちの攻撃か。線ちょっと食らってるかと思った。全然大したことないじゃん。深淵に沈むが2桁だよ。80ちょっとしか食らわないし。食らう前にやってしまえばいいんだ。さあ来たか、ボスだ。何が来る？あ、ボスがあれか、ザ・ホーム。ボスが即死を打ってくるのか。いや、もうそんなの関係ないね、関係ない。おぶねえ。あ、確かにそこそこ食らうけど、なんだろう、やっぱり大したことないな。いやいや、全然極ボスだったらね、2,000〜3,000余裕で食らうからね。それに比べると全然大したことない。経験値がもったいないな。レベル上限がね、アイテムで上げれるんだけど、そのアイテムっていうのがいまいち分かってないんだよね。経験値もったいない。なんだか体の内側から力が溢れ出してくるみたいな。不思議な感覚だね。これが修行の成果ってことなのかな。でも誰かを守るためにはまだ足りない。僕は結局エルゼメキアを助けることができなかった。マタロウ君。だがあれは仕方なかった。エルゼメキア本人も望んだ結果だ。そうだけど。悔しいか。誰かを救えなかった悔しさは心に重くのしかかるものだ。しかしだからこそもう二度とこぼさないという覚悟が生まれる。覚悟。そうだ。その強い覚悟が強い意志を生み、それはやがて苦境を切り開く力となる。ああ、そしてその意志の力こそがお前を真のヒーローへと導くだろう。あとはお前次第だ。僕はもう後悔したくない。諦めたくない。全部助けたい。だから僕が何もかも救ってみせる。ラストティーダインになれるってどういうこと？新しい変身だ。マジか。さっきティーダイン手に入れたのに、さらに進化しちゃった。限界を超えろ。今こそ真のヒーローとして覚醒するのだ。太陽の王者、ラストティーダイン。おお、
と凄まじいパワーだ。どうやら壁を乗り越えたようだな。今のは？お前の意志が私の意志を上回ったのだ。君は私の意志に打ち勝つほど成長した。君は真のヒーローになったのだ。真のヒーローに僕が？あなたのお心に従います。地球の真の戦士にして我が主ティーダス。これがタイトロン流の上位の戦士への敬意の示しかと。マタロウ、これからも共に人々を救おう。マタロウがラストティーダインに変身できるようになった。びっくりだわ、マジか。はい、それでは今日はね、修行をクリアしたんだけども、なんとティーダインがラストティーダインに変身しちゃった。まだね、必殺技メダルが一つしか持ってないけども、まあ他のやつがあと 2,3 種類あるだろうね。いやー、今日マタロウ大活躍だ。すごくなってきたね。でも俺見た目的にはさ、ティーダインの方が好きなんだけどね。なんかラストティーダインはちょっとマタロウ感がだいぶ出てきてる感じだ。武器はかっこいいけどね。はい、ということでまたね、ストーリー進めていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もぜひよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいやっ。